はいどうも皆さん、こんにちは。ザンボル人間です。今日はね、おはじきの紹介をしたいと思います。もう開けてあるんですけど、ね、こうやって。で、ここに入れるんです、ここ。で、箸も用意したから。で、はい、入れました。では、こっちにあってやりましょう。3本目。4本目。5本目。今回はこんだけにしてこう。でね、チャンネル登録、高評価よろしくね。バイバーイ。